ヘルマン・ヘッセ。春。若い雲が青空を静かに行く。子供らは歌い、花は笑う。草の中で疲れた目はどこを見ても本で読んだことを忘れそうになる。本当に僕が読んだ難しいこと、すべて散り散り、冬の妄想に過ぎない。僕の目は新鮮に今癒えて溢れ湧く新しい想像の世界を見ている。だがこの胸に書かれているすべて美しい人の儚さは春から春にとどまっている。風に吹かれて散ることはない。